夕食はドイツのスープアイントップを作ります。アイントップはドイツ語で一つの鍋で調理したまたは鍋に投げ込んだという意味で、農夫のスープとも呼ばれる庶民的な料理。使う具材やスープのベースに厳格な決まりはなく、冷蔵庫の整理がしやすいことから、週末にアイントップを食べ、日曜日にはごちそうを食べるということもあるようです。余談ですが、ナチス政権下のドイツでは台所にまでその思想が及び、主婦は台所という戦場で戦い、健康な国民と兵士を作るものとされました。また、第一次世界大戦時、ドイツはイギリスの海上封鎖を受け、70万人以上の餓死者を出した経験から戦争に頼る国家を目指すべく、シスト倹約、無駄の徹底排除を追求します。そうした経緯から、残り物を有効活用できるアイントップは、ナチスが国民に推奨する料理となりました。急に喋り出したと思ったら思想強すぎだろ。なんだこの BGM。なんだこのおっさん。と思った初見の皆様。ご安心ください。割と平常運転です。軍服姿で森に入り、西洋料理を作るという尖った世界観を楽しめる既得なあなたはぜひチャンネル登録を。また、動画の最後には大変破壊力のある次回予告を送りますので、ぜひ最後まで。さて、ナチスは1933年には冬の助け合い運動として10月から3月までの第一日曜日にごちそうの代わりにアイントップを食べ、浮いたお金を募金するという制度を定めます。いくらナチスに熱狂していたドイツ国民からもこれは不評だったようですが、安価で素朴な食事を誰もが食べることによる階級社会の否定、そして相当閣下たるヒトラーも国民と同じものを食べるというプロパガンダを通して民族共同体意識の強化を図ったようです。なお実際に欠かさず食べていたかの真実は知らぬ。これ以上ファシズムを語るとチャンネルバーンされそうなので話を戻します。アイントップに使う食材に決まりはないとは言いましたが、スープはブイヨンベース、具材はレンズ豆と輪切りのソーセージが入るとそれらしくなります。これがレンズ豆。カメラなどに使うレンズはこの豆の形に似ていることからそんなが付けられました。レンズ豆は軽く研いでから水を張って5分ほど下茹で、
あとは各食材の火の通りを考えながら順に煮ていきます。ああ、これですか。俗に言うつまみ食いというものです。すべての具材に火が通ったら塩コショウで味を整え、刻んだパセリを加えたら出来上がり。よく煮込まれたアイントップは口当たり柔らかく、ライ麦パンによく合う味わい。本来豆やトウモロコシの入ったスープはあまり好むところではありませんが、レンズ豆は粒が小さく、食感も柔らかいため全然気になりません。むしろうまい。
人が楽しく食事をしているというのに雨が降ってきました。内心ぶち切れてますが、これも動画のため。敷いていたツェルトバーン、つまりドイツの軍幕を着て眠ります。それではおやすみなさい。おはようございます。思ったよりは濡れることなく朝を迎えました。しかし焚き火が完全に消えてしまったのは誤算。まあ乾いた灰がたっぷり残っているので大丈夫でしょう。朝のために取っておいた火のつきやすい細い枝を燃やしていきます。アイントップの残りだけでは全然食べ足りないので、朝食はエンドウ豆のベーコン添えを作ります。また変な BGM 流しやがってこのファシストかと思われた新規視聴者の皆様、違うのです。この曲こそがエンドウ豆のベーコン添えなのです。この曲はドイツ軍の歌集にも収録されている曲で、過酷な教練や戦いに従事する兵士たちがこの料理に熱い信頼を寄せている様子を歌っています。作り方は極めて簡単。刻んだ玉ねぎとベーコンを炒めたら豆を加えて塩コショウと砂糖を一つまみ入れるのみ。
アイントップ以上に質素な料理ですがなかなかの味。黒パンとの相性もアイントップに負けていません。焚き木をきれいに燃やし尽くしてから帰りたいところですが、ちょっと時間をしているので川の水でしょうか。またここで火たくらろうし、まあいいでしょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは次回予告に移ります。